くみや高血圧、むくみや高血圧書いてください。もうむくんでしまったりとか、はたまたやっぱり高血圧、血圧が高かったりとかして、毎日しんどい思いをしてしまう、そういう症状が出て毎日苦しいなというふうに思ってたりする人もいると思うんですよ。ちょっと歩いただけでしんどくなったりだとか、むくんでるからなんかそれだけで気分が悪い、もうあるいは体全体しんどいとか、まあ、血圧が高い、血圧が高いということは体全体に血管を巡らさなければいけないんだけど、あまり高いと今度また心配なことが出てきたりだとか、本当にいろんなこう合併というか、いろんなもう症状がいっぺんに落ちちゃうようなことになったらまた大変ですよね。それで薬とか取って副作用に負けちゃったりっていうことになったら、お金も体力もどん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 悪い循環に陥ってしまいますよね。ですから早いうちに安全なもの、安易に楽でいいよっていうものっていうのは、やっぱり副作用が怖かったり、すごいお金がかかったりとかするんで、早いうちに自分のことをちょっと気づいたら、あるいは友達とか周りの家族だとか、ちょっと良くなってくれたらだいぶ変わると思うんですよね。でそれで1週間2週間1月3ヶ月それぐらいのスパンで体がサイクルが変わっていい健康体になったら、自分の力を十分に発揮できるようになったら、最高のパフォーマンス、毎日を楽しく送れると思うんですね。ですので、もしいいところから探したりだとか、手に入るものをちょっと見つけていただいて、チャレンジしていただければ、いい結果を望めるように、さよならしましょう。むくみ、高血圧。